MG 小太郎とエールマサの笑う角にはグリーン。今日もよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。今日もありがとうございます。ありがとうございます。どうも。今日はですが、な感じですか。すいません、どうですか先生。急にどうした、なんか立ち位置がすごい変な感じになっちゃうんですけどあんまり多分1年に1回あれかないけど、先生呼ばわりって言ったらあれだけど、なんか意味が違うけど先生的なあだ名あるんですけど、時々あるやつですね、そういう。ひついさんどうですか、ひつい先生は。いや、昨日ですね、絵本作家ののぶみさんとですね、はいはい、結構ね、定期的に、はい、僕ら会うんですよ、うん、で、仕事の話ばっかりしてるんですけど、いや、いいですね、はいはい、あのね、2時に会って、昨日は9時まで、7時間ほぼあののぶみさんが仕事の話してますね。あ、そうなんです。あ、すごいですね、やっぱり。この人はね、はい、いかにその、はい、国民的キャラクターをね、あー、生み出そうという思いでね、生きてるんだけどね、うん、本当に情熱の塊だね。あ、さすがですね。うん。うん、すごいですね。で最初、うん、いつもね、明治神宮行くのね。で、はい、明治神宮の奥の芝生で靴脱いで、うんうん、うん、おしゃべりするのね。おしゃべり。うん、で、のぶみさんすごいなと思ったのは、この自粛期間中にね、はい、あらゆる SNS を実験してたんだって。へぇ、あ、そうなんですね。はい、さすが。ツイッターから、はい、まあ、うん、ブログのね、アメーバーからノートから、はい、うん、ツイッターからインスタからね、ツイッターあとなんだっけあとなんだっけ以外のですかね、あとはフェイスブックももちろん、ね、TikTok もやって、あ、やすごいですね。あ、そうなんですね。はいはい、全部やったそうです。はい、今一瞬ミュートになったかも。あ、今ね、咳したからね、くしゃみしたから。あ、そういうこと、さすが。くしゃみしたからね、今。もう慣れたもんですね。そう、慣れたもんですよ。慣れたもんですね。うん、あ、全部やったんですね、じゃあ。そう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 。で、ちょっと、うん、全部やってね、うん、すごいよね。で、あのね、うん、やっぱり絵本作家でのぶみさんは300冊ぐらい出してるのかな。あ、うん、あ、200冊ぐらいかな。まあ、とにかく300冊かな。うんうん、200冊かな。200と300行ったり来たりしてるよ。まあ、300くらい行ってるんですかね。ちょっと僕も把握はしてないけど。とにかく。すごい数ですよね。そうそうそう。でも、やっぱり、その各 SNS によって、戦い方が違うんだって。うん、あ、なるほど。例えばツイッターだったら見せれる写真っていうかね、うん、イラストは4点までだから、うん、4点見せる中で一番面白く着地しないといけないとかね、はい、各 SNS で、はい、その見せ方、うん、戦い方が全部違うから、うん、それをね模索してたんだって、うん、へえ。でさ、そんなさ、もう絵本200冊以上出しててさ、うん、まあ、絵本のぶみさんって絵本作家になって20何年だからね、22年ぐらいだからね、うんうん、10代の時からやってるから、そっか、まあ、ある意味絵本業界の結構、うん、大御所に入ってきてる、うん、トップランカーですよね、日本の代表する絵本作家の一人なんだけど、うん、でも全く、うん、そこにあぐらをかくことなく、うん、常に新しい表現方法を TikTok までやってるって言ってね。うん、すごいですね。で、ちょっとしたことで、うん、変わるんだって、はい、その反響がね、あ、コメント数とか、ちょっとしたことで変わるから、うん、そのコツがだんだん分かってきて、まあ、はい、今のところのぶみさんがね、一番成果が出てきてるのは、この自粛期間中にね、うん、インスタが4000人フォロワーが増えたみたいで、自粛期間中にね。あ、そうなんですか。本当にね、自粛期間中にのんびりしていた人もいれば、のぶみさんのようにね、はい、フォロワーが4000人増えているっていう。すごいですね。うん。まあ、ぜひ、のぶみさんのね、絵本作家のぶみさんのインスタフォローしてね、うん、そのいろんな挑戦してる作品が見、うん、あ、うん、
まあ、情熱にね触れてほしいね。もともと信井さんはもともと有名な方でフォロワーもいた中でさらに4000、うん、っていうことなんですね。ね、本当にそれはすごいですね、うんうん、頑張り屋だよね。いやもう情熱が本当すごいですね。思い尽きることのない、うんで、のぶみさんとね、うん、まあ、そんな、まあ、仕事の話ばっかりしかしないんだけど、7時間ぐらいね、うん、一緒にいるんですよ、毎回。はい、で、うん、そまあ、自粛期間で最近、通常ね、1、2ヶ月に1回ぐらいは定期的に会ってたんだけど、最近は自粛期間でずっと会えてなかったから、うん、昨日久しぶりに会ったんだよね。うん、はいはい。で、のぶみさんがそのもんじゃ焼きでね、東京でランキング1位になったことのあるっていう、うん、もんじゃ食うっていうところにね、うん、連れてってくれて、で、店長さんがお好み焼き作ってくれたのね、お客さん、うん、うちらしか行った時いなかったから、はいはい、作ってくれたんだけど、なぜかそのお好み焼きが、うん、まあ、僕とのぶみさんがね、対面で座ってるんだけど、その間にもうお好み焼きの鉄板があって、うん、店長さんが、まあ、お好み焼きを作ってくれたんだけど、うん、そのお好み焼きの形がなぜかハートでした。一体店長は僕とのぶみさんをどのような目で見ていたんでしょうかね。いや、もう間違いないでしょうね、それはもう。なぜか、初めて行ったんですよ、僕はそのお好み焼き屋さん、なるほど、もんじゃ食うっていうんですけど、なるほどね、はい、店長の、はい、方がですね、作ってくれたお好み焼きの形がハートだったんですよ、はい、なるほど、うん、でおかしいなとはなんですけど、す、ね、まあ、見て見ぬふりをしたんだけど、はいはい、次はですね、マヨネーズで上手にですね、はい、そのお好み焼きに字を書いてくれたんですよ。やっぱそう、プロですね、店長ですからね、うんうん、上手に、でその、はい、ちょっとそのマヨネーズにね、はい、書いてくれた文字が、はい、翡翠さんハートのぶみさんってなってたんですね。なるほど、なるほど、まだ、ちょっとね、それも見て見ぬふりはしました。なんとかかわしたんですか。なんとかいけましたかね。だいぶ結構もう追い込まれてる感はありますけどね。なんか店長さんは、はい、もんじゃくんの店長さんは、はい、僕とのぶみさんの関係がどう見えていたんでしょうね。いやもう、まあ、なんか一目瞭然だったんですかね。なんかね、でも見て見ぬふりしたんで、なるほど、どう見えていたんでしょうね。まあまあまあ、ハートの意味示す意味がね、どういう意味なのかね。で、店長さん、なんでのぶみさんがそのもんじゃ食うさん連れてってくれたかっていうと、はい、東京の、はい、旗の台っていうところにね、はいはい、あるんだけど、まあ、うん、五反田からもう数駅のね、うん、旗の台っていうところであるんだけど、うん、すごくね、うん、まあ、お好み焼きがともんじゃがすごく美味しいっていうのもあるんだけど、うん、はい、まあ、もんじゃは1位になったぐらいなんでね、うん、すごい、なんとその友の店長がですね、はい、翡翠の大ファンだっていうことでですね、のぶみさんがもうぜひ、ね、店長がね喜ぶからっていうんでね、はい、連れてってあげたいって言ってくれててね、うん、で、そのアルバイトのまあ、男の子、まあ、その日は休みだったんだけど、うん、そのアルバイトの男の子も、うん、翡翠ファンだということが分かって採用したっていうね。あ、そうなんですか。翡翠枠が、高橋君がですね、はいはい、だからもんじゃ食うに働きたい人は、うん、翡翠さんのファンって言うと即採用の可能性泣きしもあらず。泣きしもあらずですね、確かに、うん、で100とは言えないですもんね、絶対とは言えない。確かに、そうそうそう、そのね、で、はい、店長がね、まあ社長さんなんだけどね、はい、そのお好み焼き屋さんの、うん、はい、めちゃめちゃ人柄がいいのね。さすがですね。めちゃめちゃ人柄がいいから、うん、結構ね、いろんな芸能人さんがね、はい、お店に結構訪ねてる、まあこの自粛期間中もね、はい、うん、結構いろんな芸能人さんが、お忍びでお弁当買いに行くみたいなね。そんな、で実際すごく美味しいし、はい、何よりね、うん、友の店長がすごい人柄がね、はい、またイケメンなんですよ。あ、そうなんですね、うん、あれお店の友ですか、クーですか。
あのクーっていう友の店長さんっていうね名前が、友のさんっていう名前なんだ、店長が友のさんっていう、あ、名字が友のさんですね、友のさんなんですね、あ、そういうことなんですね、でお店の名前はね、もんじゃ焼きクーっていうひらがなでクーっていうね、はい、なるほど、クーのクーですね、そのあのね昔あったジュースクーのあれ思い出したら CM のあのね可愛いやつね犬かなと思う、犬とかね、うん、そっち系かなと思う、もんじゃ食うってもんじゃ食べるの食うでね、あ、なるほど、うん、あんまり食うの深い意味はないらしいんだけどまあシンプルでね分かりやすい、うん、でそののぶみさんって、うん、あののぶみさんとかね、そののぶみさんとこの友の店長は、はい、40歳41歳ぐらいなんですね、うん、でその世代のですね、うん、東京で育ってうん、ちょっとヤンキー系の小学生とかはね、うんはい、もうこの青春の味らしいんですよ、もんじゃっていうのは、東京の駄菓子屋の奥にもんじゃ食べれたらしいんですよ、はい、当時は。なるほど。でそこはでもやっぱり小学生 の、 うん、6年生のたまり場で、ちょっと悪い小学生のたまり悪いたまり場で、ちょっと真面目な生徒は近づきにくい駄菓子屋の奥はちょっと、はい、ちょっと悪い小学生がですね、占拠していて、そこでもんじゃ、はい、もんじゃ焼きの食べれてたっていうのが東京のですね、はい、駄菓子屋文化らしいんですね。だからのぶみさんはそのもんじゃとかがもう子供の時の味なので、うん、しかもね、もんじゃの、うん、そのせんべいっていう食べ方があるんですね。パリッパリにさせて、うん、もう汁だけで焼いて、固めて、うん、焼いてせんべいみたいなのを作るっていうのが、うん、もう子供の頃それが美味しくて美味しくて、うん、でもお金もないからなかなかいっぱい食べれないから、うん、もう子供たちで奪い合いになって、はい、もう一度も腹いっぱい食べたことがなかったっていうね、でその懐かしい味を、うん、その友の店長もそのもんじゃがとにかく大好きで、この店を、うん、子供の時の青春の味でとにかくもんじゃが大好きでこのお店作ってるから、のぶみさんとめちゃめちゃね意気投合して、うん、俺は新潟なのでそのもんじゃ文化っていうのが、うん、駄菓子屋もんじゃ文化っていうのは体験したことないんだよね、うん、なるほど。でちなみにこれ静岡だと、はい、屋台で おでんを食べるっていうのが小学生、ああ小学生で、うん、あもうね駄菓子屋に奥におでんがあるっていうのが静岡なんだけど、東京の場合はもんじゃらしいんですよ。へだからね、のぶみさんはね本当になんか子供に帰ったようにもうすごい叫び声をね、うん、もうお店僕らしか2人しかいなかったのでね、はい、本当にのぶみさんはもう子供のようにキャーキャー言いながらね食べて、うんうん、で本当にね、のぶみさんが美味しそうに食べるからね、うん、はい、食べにくかったですね、僕はなんか。どういうこと？申し訳なくて取るのが。なんで？あ、そうか。子供の頃これね、本当に食べれなかったんだよ、いっぱいって言うから。なるほど。うん、あ、これ、のぶみさん一人でいっぱいこのせんべい食べたいだろうなと思ってね。うん、なるほどね。ある意味子供の頃の夢みたいな、まあ、せんべいをね、せんべいは僕すごい遠慮して、はい、その分お好み焼きの方はだいぶ僕の方が食べましたけど、ね、まあもうボリュームありますし、そっちも確かに、あ、そうなんです、思い出の味っていいですね、なんかそうなんかね、この結構、うん、コロナがもしねこの今後落ち着くようなタイミング来たら、うんうん、ここ貸し切ってね、グリーンズ貸し、うん、ここもんくもんじゃ食う貸し切りでイベントしたいなってね。マジっすか。いや、いいっすね。で、店長さんがね、とにかく話が面白いので、はい、で、いろいろその夢を叶えてきた人なので、吉空のね、インストラクターでもあるんだけど、その吉空講師のインストラクターでもある、すごいイケメンでね、もうキラキラしてるのね。うん、キラッキラした目でね、僕とのぶみさんのね、うん、間にあるお好み焼きをハートの形で作って、ね、キラキラなハートなんですね、じゃあ。本当ね、友野さん、僕とのぶみさんの関係をどう思ってたんでしょうか、ね、そこは唯一聞けなかったですね。いろいろ話は面白いの聞いたけど、僕ものぶみさんも、はい、その形がハートになったり、のぶみさん、ひすいさん、ハートってなってるのもですね、
二人とも見て見ぬふりしてスルーしてなるほど、ね、それはそれでなんかまたあの微妙な空気です。どうしていいかどう触れていいかもね、下手に触れてなんかね感じ変えされてもね。まあちょっとこの後ね、あの、はい、その後にまあ今度ね、はい、のぶみさんが今はやハマってる毎日行ってるというですね、ある場所に連れてってもらったんですね。それは次回またお伝えしたいと思います。楽しみです。ありがとうございます。はい、というわけで MG 小太郎と A.L. 正の笑う門にはクリーンズ、ありがとうございました。